7月12日、群馬県邑楽郡明和村の利根川流域で、建設省と関東1都6県による水防演習が行われました。演習は神奈川県三浦岬に上陸した台風は毎時25キロの速さで北進し群馬県に来襲との想定で、木流し、月の輪越水止めなど日頃の訓練ぶりが披露されました。続いて群馬県警機動隊と日本赤十字社による人命救助演習。中州に取り残された被災者が手際よく救出されます。圧巻は空陸一体となった自衛隊の演習、救援物資の輸送、架橋など本番さながらの演習が展開されます。これからは台風の多く発生する季節、災害にはお互い十分注意したいものです。